はい、皆様、おはようございます。こんにちは、こんばんは。スタジオみかん所属の放牧系 VTuber 羊が、今日は皆さんとマジカルドローとガーティックフォンをして遊んでいこうと思います。グッドモーニング、グッドアフタヌーン、グッドイブニング、エブリワン。VTuber 羊アガラウダービロンキングとスタジオみかん。I would like to play Magical Draw and Gartic Phone with everyone ということで、実はもう枠を開いております。お部屋を開いておりますので、人が来るまで何かしら書いて待ちましょう。江戸川さんいらっしゃい。また弾かれてる。上中もハロー。How are you? あ、そっか。ここでもちょっと。わー。わー。いや、これちょっと。わー。まるちゃんいらっしゃい。How are you? こちら。マジカルドローはこちら。午前中、ちょっと描いてた。毛玉を。ちょっと描いてた。よいしょ。ので、またね、前回と同じ感じで、4人とか5人とか、集まったら、やろうと思います。ガーティック本。全然字幕さんちゃんと仕事してくれない。4人とか5人とか集まったら、ガーティックフォンに行きます。日本じゃないです。ガーティックフォンです。よいしょ。ので、よいしょ。とりあえず、適当になんか書こう。何書こうかな。毛玉は書いたけど。よいしょ。聞いてねって。ボイスチャット今から開ける？もういい？早いな。よいしょ。いいよ。江戸川さん、じゃあ、ボイスチャットでお話ししよう。私も入るか。ハロー。Hello, 聞こえますでしょうか？ Hello, 聞こえますでしょうか？聞こえる。大丈夫。ナイス。YouTube が来れば、リンクを探しますね。リンク、ディスコードにも貼ったし、YouTube。ゲームですか？そう、ゲーム。ナイス。ちょっと開けて、よいしょ。何書こうかな。人が来るまで。ミニケダマがあるじゃないか。ミニケダマがもうすでにかけましたじゃないでしょうか。ミニケダマ。じゃないですか。そう。ミニケダマ。ミニケダマ。
そうそうそう。だって誰も来てくれないんだもん。誰も来てくれないんだもん。いやいやいや。集まったらがてこ。そうそうそう。大事大事大事。大事大事大事。これよし、始めましょうか。今日はパトリシオさんはもう寝たかな。おお、ネタですね。あ、そういえば、もう一つがある棺が進んで、そうだった。そうそう。だが、今日は3年に、稼ぎみでしたね。あらまあ、私もだ。あ、ミゲルさん、こいしぽ、皆さん、こんにちは。ハロハロ。ハワイよ。すごく苦しんでいるそうので、あ、そうなんだ。今日はできる、3年今日はできません、そうそっです、か。大丈夫かしら。大丈夫ですね。あさってもやるから。きっと。うん。あさってもね。よし。さあ、色を探しましょう。色を探しましょう。よし。よし。そうそう。いい絵ですね。願ってます。ありがとう。一回だけ後戻りができる、ちょっと、そうそう。めんどくさいですね。あれ、時間が決まってるよね。一回戻る。あ、それですね。それにもなる。ちょっとめんどくさい。ちょっとめんどくさい。ちょっと毛玉が邪魔だな。いやいや、そんなことないっすよ。毛玉。どっかに入れとこうかな。よーしよし。なお。何？今誰がいるかなーってちょっと入れとこうかなーと思って。おお。これいいか。おい。何？なんか、って言ったから。そうそう。ちょっと間違えた。江戸川さんが言ったんで。よいしょ。
よし。よいしょ。なんか色がやだな。ちょっとこの辺り。色選びが難しいですね。そう。どこに置こうかな。どこに置こうかな、これ。ここだな。うん。よいしょ。ひついさんの髪の毛がちょっとわからないんですよね。わからない？一番難しいところですね。適当だよ。適当でいいよ。なるほど。だからわからないですね。適当だから。理屈がないものが。そうだよ。私は、理屈を探しても見つからないんですよ。だから難しい。まあ、私もその時々だからね。自分の髪なんて。昨日の夜にパトリシアさんが聞いてみました。この髪がの理屈わかるのですか？そして同じことを答えていましたですね。多分ね、理屈がないことですね。髪型は変わるものだよ。髪型まあそうですね。だいたい同じなら大丈夫。私は、角が生えてればわかるでしょ。ね。悪魔だもんね。悪魔じゃないよ。悪魔じゃない。確かに。羊でした。羊。確かに。ヤギじゃない。ノーマル羊。確かに。この辺。なに羊さんが、早くかけるのか、遅いがかけるのかよくわからないですよね、そのパターンが。確かに、日による。たまにはぐーっと遅い線が見れるんだけれど、次の時が、さっさ、そういうスピードが速くて書くの。まあね、書き方によるよ。さって書くときもあるし。ラフはね、ラフの時は別にね、適当でいいから。まあそうですね。大体。ラフは速くてもいいですからね、ラフ。よし。ちょっとあれだな。
何色で描こうかな。スタイリッシュな方。でも何でも綺麗に見えるでだから、なんでも。ひついさんのものの書いたものですからね。いやいひつやいや、い様が書いたものです。適当だよ。かなり適当だよ。どうしようかな。ミニキャラにしようかな。でもな。いいキャラだ。よし。よし。使ってる、ペンタブでしたね。あ、ペンタブじゃなくて、液タブでしたね。そう、液タブ。液タブ使ってる。大きい液タブですか？どれぐらいだろう？何インチだったかな？どこ見ればわかる？まあ、まあ別に。なんとなくの大きさがなんとなくなんとなくか。どれぐらいだろう。横が、わかった。定規が、落ちちゃった。定規があるんだ。定規ある。でもセンチになっちゃうけど。モニター画面が、15、30、47センチぐらいか？横が。なんとなく大きいですね。47の、25.5 センチぐらい。あててててて。危ない、ひつい様。僕のせいで、ひつい様のパソコンが壊れてしまう。大丈夫。定規が落ちただけだから。マジならいい。よかった。このページの、デザインが、ソフトが、サイが似ているんですね。確かに。実は、サイのために、試しベーションが少しやってみましたですね、昨日は。どうでした？簡単でしたね。シンプルだからいいね。そう。シンプルだから、軽いんだよね。動作が。アクションが。すごいソフトです。すごいソフト。ただ、素材とかはやっぱりクリスタの方が多いっていうね。そうですね。だが、線画がなぜかクリスタより、
書きやすいですね。そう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 。そうなの。だから、いつもサイ使ってるの。わかる。バージョン2使ったの？バージョそうですン よ。1？ あ、2？ 2です。うんうんうん。私、え1から2にするときに、いろいろ設定してたんだけど、設定が全部なくなっちゃった。そうですね。そのソフトのページがちょっとわからないでしたね。そうそうそう。ちょっと混乱しました。ちょっとややこしい。どっか行っちゃった。でも、設定し直すのも大変だから、そのまま初期の状態で使ってる。便利なソリューションですね。よし。よし。日本イラストレーターの中にサイが結構人気でしたね。いや、でもね、私が聞く限り、クリスタがやっぱり多いよ。うん。まあそうですね。クリストがやっぱりキングですね。そう。漫画、さ、続けてくれ。サイを使ってますっていう人はなかなか出会わない。おお、それは珍しいですね。うん。いい大将な。さん、確かにうん。サイにも使ったんでしたっけ？あ、そうなの？そう、そのような記憶があるんですよ。大将さんサイなの？まあ、漫画家になりたいならキリスタでしたんですね。あ、そうだね。あれ、小回りとかもあったからね。そうですね。そして、えっと、別の場所がいる人が同じ漫画を描けるのですね。あリアルタイム。その機能があるんですね。確かアニメーションとかもできるんだよね。そうですね。だから簡単なイラストなら、サイが、うん。えーおすすめ。描きやすいでした。そうそう。そうですね。ひついさんが、エビスペイントが試したことがないでしょうか？アイビスペイントもたまになんか送られてくるイラストを開くとアイビスペイントに飛ばされることがあるんだよ。そのおお、時にちょっと見るけどやり方がわからない。使い方がわからないあれ。難おお、なるしい。ほど。いろいろ機能はあるとは思うんだけど、サイと違うええ、から、まあそうですね。クリスタとサイの、中途半端ですね。あんなにうん。クリスタのようにあんなに細かいではなくても、サイより細かいですね。やっぱりそうですね。ソフトによってレイヤーの順番とかがね、違うからそうさ。ですね。よし。
まだ把握してないんだ。ミゲルさん。オーラ視力大好き。今日は新しい服を着せてもらってる。えらい。江戸川さんがね。私もたまには違う髪型にしようかな。でもしっくりこなかったんだよな、この前。こんにちは、ペアセさんいらっしゃい。ちょっと人が集まるまで、マジカルドローっていうやつで遊んでます。落書きしてます。人が集まったらカティクフォンします。なんか違う、なんか髪型ね。ちょっと長くしてみようかな。ちょっと疑問があるんですけれど、ひついさん、の、よく言っていますじゃないか。僕の柄が線が細い。だが、どんな日本人にイルストレートでより線が細いですか？どういう意味で僕は線が細い？日本なら線が細い、絵柄がないでしょうか？あるよ。いつもは、江戸川さんは、線が細いっていうのは、他の人に比べて細い。一緒に遊んでる人、ね。なるほど。の中で細い。なるほど。っていうことです。確かにね。どうしようかな。ちょっと髪型変えてみたいんだけど。あんまり似合わないんだよな。角があるから。なんか、人が来なかったら今日ずっとこれだからね。これはこれで楽しいですからね。一回制限をなくしてみてもいいけどね。参加条件を。今、前に参加した人か、メンバーシップに入ってる人ってしちゃってるんだけど、節度を守っていただければ大丈夫なので。なんか、そうです。プレゼントしても、その手があるんですね。僕は一つならプレゼントしてもいいですよ。サブスクリプション。本当に。ありがとう。私は、投げれない。この前投げちゃったね、確か。でも誰に当たるかわかんないからね。人を指名できればいいんだけどね。
あたれって。多分、良くないことにならないために、そうできないかな。そうなのかな。そういうことなのかな。YouTube さん。僕はアミノの、管理がやった時がね、アミノコインというものがありました。そのアプリの中で使ってるお金みたいなもの、そのお金の代わりに、関西までやっている人がありましたですね。そう危ない危ない。そうそう。これは見せて、これは見せて、その代わりにあげますから。そうです。YouTube そんなことができたら多分同じことになるかな。なるほどね。あ、この色がダメ。そうそう。時間がないから。時間全然あるよ。時間は全然あります。江戸川さんがそっちなら、どうしようかな。何？いや、服を変えようと思って。服？洋服。なるほど。やっぱりね。なんで？何？いや、なんでもない。なんでもない。どういうのがいいかな。いや、ビキニとかビキニとかまたそういう。私は書けませんよ。露出を。ダメだ。消そう。1億ドラがあげたら書けるのですか？1ミリオンドラが払ったら書けるのですか？お金依頼なら書くけど。おお、面白い。皆さん、聞こえました？まるちゃん。よいしょ。少しずつこれに温泉ですね。いたんでしょうか、きついさん。いるよ。そうですか。マイクが壊れてないでした。マイクは壊れてない。今ちょっと探してた。ひつりさん、スコーディングどこここ。Here。
確かに。つのつの。つのつの。いやね。ききつえさんののキャラが一番難しいところ、うん。その次なら、この髪飾りですね。ああ、そう、そうね。一番めんどくさいね。まあ、めんどくさいというかちょっとわからないです難しい？ね。そう？まあ、いろんな部分があるんですからね。髪飾りは、まずお花があるでしょ？実は3つあるんだよね。いつも2つしか書いてないやっぱり。けど。で、4つ、4つこういうのがあって、ね。度数が足りないでした、残念。青木さんいらっしゃい。あれまた弾かれた。なんか最近 YouTube さんがコメント弾いてこと。それはダメですよ。悪い子ですよ、YouTube さん。あ、ちょっとあれかな。よいしょ。ごめん。下が消えた。映す価値なし。そんなことないよ。そんなことないよ。いらっしゃい。今週ポ、なんで今週ポがダメなんだ。今週ポ公園色。今週ポ、いらっしゃい。青木さんひどいが。ですわ。ひどいですわ。いらっしゃい。青木さん今日、今日は、お休みかなこの時間。よいしょ。それともあれかなお仕事休憩中かな。やっとお休み、お疲れ様です。お疲れ様です。遊ぼう一緒に遊ぼう。でもあれか。青木さんもお絵かきしないといけないから。私と遊んでる場合ではないんだ。プロフェッショナルですね。プロフェッショナルだよ。2連休素晴らしい。やっと作業に取り掛かれる。頑張って。無理せず頑張ってください。私ものんびり頑張ります。こんな感じだ。違う。なるほど。違う。違う。違うのか。ちょっと違う。まだ違う。遊びたいけど、じゃあやったことない。大丈夫。何でもできる。人が集まったらガティック本やろうと思ってるの。人が集まらないからやってるだけで。厳しいジャッジ。元気があればなんでもね。なんかこんな感じ。
iPad でも多分できると思う。人が集まらないから、今は江戸川さんのターンってこと？そう。江戸川さんがボイスチャット入りたいって言ったから。青木さんも一緒にお話ししながらでも OK だよ。僕にとってこれは、プレイ日本語授業ですから。あ、日本語の授業だったの？そうそう。じゃあ先生増やさなきゃ。そうそうそう。もう一回ちょっとリンク貼る。多分入れると思うけど。私日本語不自由だからダメじゃん、ハトだし。いやいやいや、そんなことない。私の日本語に比べたら全然ですよ。いろんな日本語聞いた方がいいもんね。江戸川さん。江戸川さんですよ。誰でも、嬉しいです。歓迎するのです。いろんな日本語を江戸川さんに聞かせましょう。そうそう。難しい。江戸川さんの絵柄難しいんだよな。人の絵柄って難しいよね、やっぱり。僕は好きイラストレーターから、盗むだけですからね。盗むだけ。ピカソさんがよくも言っていました。いいイラストレーターなら、模写します。だが1000のイラストレーターの中で一番うまいイラストレーターなら、盗みます。とても才能のある江戸川さん。ない。そんなことないっすよ。ミゲルさん。よし。江戸川さんは漫画も描いたからね。ひとりさんの助けですからね。日本語のとこだけね。いや、それでも、命が助かりましたから。一方、鳩の才能。ある。みんな才能持ってるの、すごい。よかったら聞いてね。これ今江戸川さんの真似してるんだけど。はい。わかる？やっぱり、さすが羊様。わかる？何書いてるか。
江戸川さんが書いた。羊でしょ？違うよ。おー、違うよ。なるほど、なるほど。違うよ。なるほど、なるほど。おー、これはちょっと、僕はその、うん。どんな言葉でしたっけ、日本語なら。なんだ。ふさわしいかな、僕は。いや、ふさわしいっていう、ふさわしい。ふさわしく、この大きな、ああ。そうそうそう。なんせ忘れてしまったあのことは。大きな。とにかく、なんか言葉が言えない。すごく嬉しいでございます。ファート。ついさまは僕、ファナートを書いてくれました。まだ書いてない。ことくたかさんいらっしゃいませ。こんにちは、花に立ち寄りました。いちごとマスカットのハニータルト食べながら遅く高評価を。いちごとマスカットタルトはあ、羨ましい。はい、変わらずかわいい。ありがとうございます。キラキラさせていただきます。キラキラ。あー、美味しい。絶対美味しい。絶対美味しい。タルト。タルト。タルトなんだ。あー。いいよね。いいよね。いちご。しかもマスカットもついてる。にゃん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 。どこ行ってた？パブロ・ディエゴ・ホセ・フランシスコ・デ・パウラ・フォア・ニャポムセノ・マリア・デ・ロス・デ・メ・ディオス・シェプリアノ・デ・ラ・サンティシモ・レ・トリニダード・ルイス・ピカソ。江戸川さんと羊さんに住んでいます。心の中に。今、気のせいかな。だが、羊さんが悪魔召喚しましたですね。そうなの？召喚。悪魔召喚の言葉だったの？かもね。あれミゲルさんに教えてもらった。はい。二人でもできるけどね。ガーティコ。でも二人だからね。そう人が集まらもっと楽しになるですから。そうそうそう。勇気を出して参加すべきか、それとも今何に集中すべきか。好きな方でいいんだよ。青木さんの好きな方でいいんだよ。あさってもやる。でも仕事か。あさってはお仕事か。残念。角どうなってるのこれ。角ってただ、こんな感じ？したね。そう、その感じです。うん。そう、完璧。完璧、ありがとう。江戸川さんが描いたね、漫画のね、キャラクター描いてる。光栄でございます。でも、後ろは跳ねてるだけか？
頭の後ろですか？頭の後そうそう。ろ。そうそう。タコみたいにちょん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 。ちょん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 。いちょんちょんち実は、ょん。あのキャラが描いた時が、僕の頭が、うえっと、ん。もう何も考えられないでした。ストレスが僕の頭が壊れてしまったあの時。だから別に、これはきっと江戸川に、すごくに、考えてくれました、キャラ、そのではないですよ。1時間で作ったそのデザインが。そうなんだ。そう。なんか、イヤリングしてるよね。耳飾りっていうか。ここなんか出てる。まあ、なんか、そうでしたね。線。666の、あ、ロゴか。それは、そうですよ。耳飾りでしたね。普悪魔。通には、そうですね。そうですね。牛にも使っている耳飾りですね。これはどんな牛かな、この牛の飼い主が誰かな、その情報が伝えるための、耳飾りですね。なるほどそれは。ね。666。もうこれでいいや、もう無理。何がどうしたの、おけいさん。どうしたの？頑張れ、中村君。いや、なんか、起きた。あ、おけいさん、頑張れ、頑張れ、あ、おけいさん。っと。ビー玉かけない。ビー玉かけない。ガラスでできているものがかける難しいですね。光を入れたりね、しないといけないからね。そうです。ちょっと。で、遠目から見て、いい感じなので、もうこれでいいやと。ビー玉これでいいやって。江戸川さん相変わらずうまいな。ねえ、江戸川さんのね、絵柄はね、素敵よ。照れてる。これ、いや、そうですね、ちょっとなんとなく、適当にやってるから。いや。ね、服どうなってるの？着物は、ちょっと苦手ですね、着物。あ、ちょっと待って。違う。着物の詩は、あれですね、ちょっとどうやって、えうまく見せるのかね。ちょっとそのところはわからないですね、僕は。着物の詩は。着物の詩は、違う。モロクちゃんの。モロクちゃんの、今、でもわかった。えああ、
ついさんが書いたものか。そうそうそう。いや、きついさんが書いたなら素晴らしいですよ、決まってる。結構露出してるんだよな。まあ、売れたかったですからね。売れてか、売れたかったからそうそう。露出させたら売れる。そうですね。うまくいく内容ですよ。まあね、刺さる人には刺さるからね。そうですね。牛だし。拡散するよ。拡散するって。拡散。よかったね。よかった。私、一発掛けでここまで書けない。大丈夫だよね。何回かあれだよね。書き直してるもんね。ラフ書いて。そうですよ。どうなってるのこれ。弾かれた。また何か。YouTube さん、最近いたずらが多いのよね。X に江戸川さんも投稿すればいいのに。してるよね。あれしてなかったっけ？名前何が？イラスト。してなかったっけ？名前変えたよね。ちょっと前に。うまみに。そうですね。だがあまり投稿しないでしたね。してないのか。今日は投稿します。今日は投稿。ちょっと。違うね。毛玉が邪魔なんだ。毛玉が邪魔なんだ、これ。そう、必要なソースです。毛玉先に書いちゃってたからな。そう。毛玉が。いつでも必要な存在です。袖はどうなってるんだっけ？袖は、ちょっとあれか。ちょっと、切れてる感じの。毛玉が邪魔だ。扇風機の音が聞こえてるんでしょうか？扇風機は聞こえてないけど、誰かの声は聞こえる。気がする。気のせいかもしれないけど。ちょっと幽霊かな？幽霊かな？いついさんが幽霊を聞こえて始めたその能力。やっぱりひついさんが呪われた。そう。
江戸さんめっちゃうまいのに投稿してくれないから。ぜひ皆さん江戸川先生のね、漫画をご覧ください。そういえばどこかで売られているのかしら。まだ、チャンスがないですけど、だが、今度は、今度こそ、大将さんが聞いてみます。これでもいいかな。ダメって。いろんなことがあったからね。いろんなことが。ダメって言われても、ピクシブとかであげるとか。ちょっとあれだったね。どんなんだったかな、覚えてないな。おしゃべりは参加できるけど、それだと意味ないからね。いや、あるよ。江戸川さんの日本語授業になるから。待って、江戸川さんの声が小さくなっちゃった。それは。どうなっているのかね。音量下げちゃったの。かもね。いいよ、上げて。よし。江戸川さんの圧が消えた。いるよね。江戸川さん、ほら、いた。江戸川さんがいなくなったって言われてる。まだその時期じゃないですからね。その時期じゃない。そうですよ。まだ消える時ではない。雨が降ってる時が、この国が、停電があるですね。それは普通だ。そうだね。停電はね、大変だよ。外30度あるんです。暑い。暑い。熱中症にならないようにちょっとね、本当に。外出ちゃったの。そうですよね。皆さんが気をつけましょうよ。ねえ、気をつけましょうね。あ、シュポンさんいらっしゃい。こんにちは。なんだっけ名前。うまい。うまい。水産だ。ありがとう。イラストうまい。ありがとう。これは江戸川さんが描いた漫画のキャラだよ。
私のキャラじゃないよ。この大きい、大きい。検索してみます。うん。声でしたね。この大きい声でした。大きい声？ちょっと。江戸川さんの音量ちょっと上げよう。音のやつ違うよ。違うよ、江戸川さん。これは、江戸川さんの漫画のキャラ。この前、同人誌なのかな、販売してたよね。江戸川さん戻ってきて。ちょっと検索してみました。聞こえてますか？聞こえてますよ。ナイス。タブレットの音でした。タブレット？ちょっと送ります。江戸川さん、ギャルキャラクター、ギャル、でも、なんていうの？悪魔。デビルキャラクター、なんていうの？そう。牛。辻さん参考にしたんだ。いや、よく。そういえば、きついさんが使ってるペンが違うですね。どんなペンかな？ペンマスク？ペンマスク？これ？今使ってる。いや、これただレイヤー1だけ。レイヤー1つで書いてる。悪魔の牛だよ。牛のキャラクター。待って、江戸川さんの声がやっぱり小さくなってる。いや、ちょっと、スマホは確認したんだけれど、野郎が、生き返った。生き返った。参加する勇気のない青木を許してほしい。もうルームでお話しした仲なのに。1人1対1じゃなくて2人だよ、ここにいるのは。そうですよ。そうだよ、江戸川さん。そういえばカウソさんが今日は来てないですね。あ、そうだね。体調が悪いかな？大丈夫かな？大丈夫といいですか？
ねえ、大丈夫だったんだけど。サタニアちゃんみたい？サタニアちゃん。サタニアちゃん誰だろう？スタニア。サタニア。絵を公開する勇気がない。大丈夫だよ。お話だけでもいいんだよ。よいしょよいしょよいしょ。体調は投げ捨てるもの。ちゃんと休んで、ちゃんと休んでください、皆さん。もういいか、これは。動画が、私の髪飾りが邪魔なのか。いやいや、三井様の髪飾りがいつも邪魔するわけではないですよ。いつでも必要なものです。いつでも普通。あ、お寿司さんいらっしゃい。じゃあ参加しに行きますね。いらっしゃいだよ。おお。コシポコシポコシポ目。今ね、お寿司さん、江戸川さんとね、お絵描き、落書きしてる。落書きしてる。人が集まったらガティックフォンやろうと思ってたんだけど。そうそうそう。さようでございます。でも、ハロー、ポンヒプハロー。ハロー、青木さん。青木さんちょっと待ってね。青木さんですか？青木さんだ。いらっしゃい。青木さんです。青木さんですか？はじめましてなのか？あれ？江戸川さんとは。確かにですね。はじめましてじゃないですよ。一緒に話したことあった？何回か。ありますあります、配信で。って言ってる。覚えてない。覚えてない。まあ、私の存在感が薄すぎて。いや、僕、鶏の脳ですか？鶏のアンティロップですね。私も。コラボしてる、今。これはコラボになるんですか？なります。江戸川津、なんていうんだ。江戸川津、キャラクター。キャラクター。そう。英語だね。英語？それはきついさ、英語までできるの。あ、字幕さんに出してもらってる。いや。字幕さんに出してもらってる。出してもらったやつ書いた。キャラクター。綴りを。もうすぐ変なこと言う。羊さんはほんとね、努力家で偉いよね。努力家？努努力力家。足りない。英語も勉強してるし、絵もうまいし。いや、してないし。最近全然できてなくて。絵はありがとうだけど。そういえば結局、そのアプリの名前何でしたっけ？アプリ。英語を学べるアプリ。デュオリンゴ？ドアリンゴ。結局、ドアリンゴの配信がやってないでしたね。あれなんだよ。やっていいか分からずじまいで。
配信でやっていいか使っていいかわからずじまいで。まあ、日本ならそのテーマがちょっと繊細ですね。そうなの。はい。今週目、ユノスさんいらっしゃい。ユノスさん。ユノスさんが今いたんだ。今来てくれたよ、ユノスさんが。ガウスさんが何回言ったですね。Hello, stranger. ガウスさんどこ？いやいや、先日に言ったでしょ。だいぶ昔から見てない人が。なるほどね。いいよ。今、江戸川さんと青木さんがいるよ。青木さん、あれ青木さん、まだいるね。いますよ。そう。まだ存在する。ヘロー、江戸川。そう前も江戸川さんとユノスさんが話してる時に私も入った。覚えてないね。そうです。私も江戸川さんも覚えてない。もうアーカイブごと抹消されてる。嘘？本当？いや、抹消されてないけど、記憶から抹消されてるねって話。私すぐね、忘れちゃうからね。存在もそのうち忘れられちゃうかもしれない。そんなことないよ、そんなことない。何をおっしゃいますか？誰がどれを書いてる？ちょっと待ってね。けども。これ江戸川さん。あとののさん、こしぽめ。ウェルカムハロー、ハワイよ。ハワイじゃないよ、ハワイよ。ハワイじゃないって。こっちが江戸川さん。こっちは私。青木さん書いてない。青木さんは今、別のね、作業してる。青木さんが、そう、書くことができないですよ。腕もないから。腕がないから。腕がない。翼だけがあるんですから。翼だけでどうやって書いてるの？翼で頑張ってペンか筆をね、持ってるんだよ。前から言ってますけど、くちばしに加えて書いてますよ。そうだったの？そうですよ。なんということ？きついさん、トニトニチョッペルみたいに、ペンを握れているのかね？私いつも出してるじゃないよ。ペン握ってる。私は、指は人だから。私は鳩なんで加えるタイプ。すごいね。本当にうますぎるって江戸川さん。ありがとうね。これでも江戸川さんのキャラクター描いただけだから、私。私の推し、青木さんと江戸川さん。推しって言ってくれたよ。推しだって。推し何する？推し？ありがとうございます。フェイバリットパーソン？なんて言えばいい？なるほど。お気に入り。これは。僕はアホだね、僕は。何？安定機能がオフでしたね、ひついさん。安定手ブレ補正かなんか使ってないでしょ、安定機能。本当だ、使ってない。だからその線が。そう、僕は使ってたんだ。なるほど。何これ？これでひついさんの線が書けるのか。手ブレ補正が有効になっていると、オンだとガタガタじゃない
あ、私も使ってないよ。なるほど。なるほどね。あら、また今度また今度ちょっと使ってみようわ。手ブレ補正なく書けるのは神絵師の証だよね。かけてるのかな、これかけてるのかな、いや、書けてるでしょ、十分。かけてるのかな。いやいやむしろ、自分の絵の魂を、殺している気がする。魂を殺して完璧な魂を殺す手ブレ機能だって名言が出た。そうそう。おお。それだと私、魂殺さないと絵描けないんだけど。私も殺して書いてるってことになっちゃう。サイだと。いつものだと。バーンって。ひついさんのファンアートがすごく綺麗ですよ。ありがとうございました。ああ、こちらこそ。携わらせてくれてありがとう。すごく綺麗ですよ。ありがとうございます。バーン。バーンってした。いや、ずっと江戸川さんと話したいと思ったんですよね。おお、いいじゃないですか。ちょっと好きなこと喋ってもらって。そういうこと。好きなこと。いや、絵、すごい上手いからずっと気になったんですよ。何お絵ですか？絵が上手いから気になってたんだって。褒められてるのよ。ありがとうございます。僕にとってちょっとの呪いみたいんだけれどね。いつも、みんなが同じこと言ってますね。絵柄がうまいですね。だから僕は言っています。絵柄が、イラストがうまいですよね。だからいつも僕は答えています。イラストが興味ない、うまいかどうか悪いかどうか、僕は探しているのは絵柄なのになぜそうなんだよね。江戸川さんはどうしても日本人の絵柄を手に入れたい人だから複雑なんだって。いや、別に、絵柄は後でも変えることはできるけど、現時点での画力が高いことは事実であって、それは誇っていいんじゃないですか？そうですか。まあ、そうですね。ありがとうございます。青木さん。青木さんのイラストもね、もう本当にね、毎回。うまいですよ。そう。見ていました。すごい綺麗な。もう絶え間なく描いてるもんね。でも多分江戸川さんや羊さんより描いてる時間自体は短いはず。それはお仕事してるからね。それは言い訳だからね。いや、そんなことない、うん、頑張りすぎ。それでも上手くならないといけないから。すごい使命感だ。優しい世界ねえ、本当に。はるちゃん。で、上手くなって最終的にゴッティス羊を描くのが夢なんで。私？ゴッド羊って。何も言ってないよ。なんか聞こえた。何も聞こえないと思うかと。気のせいか。作業のお供配信になっちゃってる。青木さんは今別のイラストを裏で描かれているから。申し訳ない。いや、そんなことはないんだ。楽しいよ。お話ししながら何かしら描けるものは。
ぜひね、お話ならね、誰でもウェルカムだから。ウェルカム。例えばここで言うのもなんですけど、うん。イベント1位おめでとうございます。ありがとうございます。青木さんのおかげでございますよ、本当に。10万。なんかニュースでさらされてましたけど、私なんか。イベントがありましたですね。ニュース速報。確かに。だって不動の1位なんだもん。パチパチ。見ました。ありがとうございます。そうそう。パチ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 。青木さんが1位で、ちょっと待って、2位と3位にトノロさんとカオスさんがいるんだよね。いや、本当にありがとうございます。実は今やってる推しポチ投票のイベントもね、どっちか忘れたけどね、ルーム通話時間が1位になると、特典がもらえる？なんだっけ？何かになる。声優をどっちだっけ？ゲーム内のボイス声優か朗読かどっちかになる。アクターになる。アクトでしょ？そうそう。青木さんイケメン。イケメンでは、ねえ、みんな、ね。まあ、イケハトかもしれないけどね。イケハト。イケピジョン。生き物。生き物。レベル100のハト。進化できないやつね。できる。1分切るです。ピジョット。なんか、うっすら書かれたの。夏。何？夏。もうすぐ夏だからね。もうすぐ夏だからっていう理由で書かれた。さらっとそういう構造が書けるのすごいよね。やっぱうまいからね、江戸川さんは。ねえ。江戸川が。どこかしちゃう。何？何ですか？なんでもないかね。まだステップがあるんですね。まだ。ちょっと色は好きやないね。今回使っていた色ですね。間違えてしまった気がする。間違えてしまった気がする。そう、ちょっと暗いすぎるんだと思います。また今度に変わります。安定機能がオープンにしたんだから。まだしてないわ、私。あれなんか何か追加されてる気がするんだけど。口のところになんか持ってるらしい。筆。でも。ちょっとスペースなかった。スペースなくて書けなかった。書いていただくだけで光栄ですよ。いや。僕にとってやりがいもの光栄ですよ。僕のキャラが書いた。これは僕の宝物でございます。宝物。いいのにそんなみんな。尊敬する絵師に描いてもらってるものだから、ね。バシャ。やだ。あら、かわいい。あら、かわいい？
やだやだ。もっとちゃんと書きたい。もふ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 。隠れちゃった。池ハト。池ハト。トノロさんが新しい言葉を覚えてしまった。池ハト。私のせいで。池ハト。メモメモ。イケメンハト。手ぶれ機能オンにしたらどうなるの？あ、そういうね。いらない。いらない。筆圧。池ハトじゃない。筆圧。ガストラです。あ、エラー出ちゃった。お、ダメだ。私にはダメだ。使いこなせない。いや。何？書き終わったなと思って。どういうこと？どういうことどういうこと？もっとたくさんお話しすればいいのに。そうですね。せっかくだから。せっかく。今日はいい天気ですね。何それ、世界共通なの？そうですね。話すことがないと天気の話するの？そうですね。そうですね。じゃあ、なんかご趣味はとか聞けばいいんですか？お見合いだよ。もしかして趣味があるなんて思いませんでしたわ。ねえ、いい天気ですね、だって。ユニバーサル。ユニバーサル。ユニバーサルウェザーですね。はい。今日の江戸川さんの天気予報はウェザーニュース。江戸川ウェザーニュース。それに記憶から書いたものですね。その能力。やっぱり羊さんの暗記力がすごいですよね。一応ね、ラフだけちょっと見た。おー、なるほど。文字入れる時の。あれをちょっとだけ見た。カンニングした。
なるほど。あとは、最初だけね、カンニングして、ちょっと、あとはちょっと、記憶力。こんな感じか。確かこんな感じだっただろう、みたいな。そうそう。まあ、それでもすごいですね。さすがプロですね。いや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 。そんなことはないんだ。そんなことはないんだ。あそんなことあるんですよね。お金もらってるから。あ。あまあ、確かにですね、お金をもらってるならプロになるんですね。あ。お金ね。お金は大事だよ。お金は大事だよ。ね。そう、大事だよね、お金。ね。ねえ、青木さんね。そうそう、お金がないと、何も食えないからね。そうだよ。死んじゃうぞ。死んじゃうそうそう、ぞお。金ないと羊さんに貢げないから。違う。違う。そのお金は私の薬代になるんですけど。大丈夫。それを超えたらいろいろ使えるから。それを超えたら活動費。いや、本当にね、本当にもう本当に皆さんに恩返しをしていかないといけない。もうもらってるけどね、いろいろ。そう。そんなことない。そうだよ。何も。羊さんが元気でいるだけでみんな元気になる。なんそうですといい。ね。なんて太陽みたい優しいにですね。アマテラスさんだ。アマテラスさんだ。ね。どういうこと？いや羊さん、太陽みたいですよ。あ、私元気になるなら、みんな元気になるんですから、アマテラスさんみたいです。そう私の話だ。つまり女神。違う。そう。稼ぎ身になった時がみんな稼ぎ身になった。まずい。それはまずい。頑張って元気になる。いやいやいや。なぜだ。羊さんが元気がないと、元気になる理由がないのです。羊さんが元気じゃないと仕事に身が入らないからね。私の話はどうでもいいんですよ。いや、よくはないよ。いやいやいや。よくはない。いいんだよ、私の話は。私の話なんか、いいんだよ。気にしなくて。いやいや、気にするんですよ。ありがとう。ありがとうだけど。いや、最後しだし。ありがとうございます。本当に。ところで、コンプリートできたんです？はて何のことか。はて何のことよ。またあれかな。今度始まっちゃうから。あと2枚です。あと2枚。あ、増えた。何が出てないの？通常衣装の SSR1 枚と、ウルトラレアが、1枚出てない。大正ロマンの方が出てない。ああ、そこが2枚出てないんだ。まあ、続きは6月かな。続きは6月。そうね。6月からまたちょっと始まるの。今買いたい気分だけど、いろんな意味でそういうわけにはいかないから。いろんな意味で、本当ね、お金は大事だよ。お金は大事だよ。お金は。聞こえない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 。大丈夫かな？心配だよ。本当に心配だよ。でも心配されることは何もないんだけどな。ダメだよ。お金は大事だよ。そう。ね。羊さんなんかお母さんみたいですね。お金は大事にしないとあかんよ。いつ何があるかわかりませんからね。いつ何があるかわかんないから、買えるときに使うんだよ、お金は。なるほどね。なるほどね。納得しちゃったよ。
確かになって思っちゃったよ。いや、私の話はいいんだよ。せっかくだから、ほら、そこの二人、お二方。今日はいい天気ですね。また、そうですね。また天気の話してる。天気の話以外の話をしてください。やはりご趣味はっていう話ですか。ご趣味は。お互いの趣味はイラストでしょう。M なのか S なのか M なのか S なのか。どういう極話？端ななんか話題が。江戸川さんが遊び始めちゃった。ちょっとストッパーが必要だ。ストップ。ユノスさんユノスさんどうぞ。危ないですからね。危ないですからね。そうだよ。はいユノスさんお元気お元気かな。元気じゃないかな。元気だといいな。またお話ししたいけどな。そう。無理は言えないからね。よいしょ。ヤノスさんのことをみんな心配してるからね。そうそう。矢野さんが R さんに覚えますね。では、これか。元気でいてほしいですね。そう。元気で幸せにいてほしい。心配かけてばかりでごめんな。そんな謝らないで。ユノスさん何も悪くないんだよ。そう。ただ、みんなから愛されてるって話ね。そう。みんな、ユノスさんのこと大好きだから。だって寒いな、今日。何が？そういえば、先日にサソリが出てしまったですね。サソリ？どこからに。そういえば日本にサソリがあるんですか？どうなんだろう。サソリいるの？サソリ、いや、聞いたことはない。だから言葉が存在があるんでしょう、サソリ。なぜ日本にいない、動物の名前があるんですよ。もしかして別の言語かな？別の言語から来た言葉かな？サソリ。なんでだろう。歌とか？いつも気になったでしたね。なぜ日本語の言葉があるかな？サソリ。日本語はあるのかな？星座とかかな。サソリ座とかあるもんね。おお。動物の森でサソリは出るよね。そういえば。日本にいなくてもなんか日本語はあるからね。ガラパゴスゾウガメとかもそうだけど。だから日本ならカメがあるでしょ。カメ？確かに。ただのカメはいる。そう。悪い記憶が読みさせてしまった。すみませんね。なんだなんでもない。なんでもない。
いや、対策が出来上がっている。そうだ。青木さんが書きましょう。青木さんそうね、青木さん書いてあげてご趣味は確かに。ご趣味は羊さんです。私は趣味趣味なの？まあ趣味というか人生というか。人生大きく出た。いやいやいや、早いもので8月で2周年ですよ。早いもので。リアル。いや、私はまだにわかだから、そんなに。そんなことない。そんなことは、8月で20ヶ月でしょ？きっと。多分。そういえば、きついさん、線の太さがバリエーション機能がオンにしたんですか？筆圧？そう、筆圧。できなかった。なるほど。エラーが出てしまった。エラーが出てあったから、筆圧も補正もなしで。血圧の補正ってなんだ？また字幕さんが変なこと言う。やっぱニュースの時も思ったけど、字幕ソフト変えた方がいや、ソフトは、いや、これ Google 先生なんだけど、これをおすすめされたんだよね。他の V さんに。他のソフト。いやー、ただね、多分、他の人はね、しっかり字幕さんと相性抜群だから、私が悪いんだよ。羊さんは、すべてにおいて悪くないから。いや。何をおっしゃいますか？いや、本当にね、ゆっくり丁寧に話すことが大事だね。ニュース番組は。でも、あれゆっくり話してもなんかごじってるからな。気にしたら負けだよ。なんとなくでも伝われば OK。なんとなく、トノロさんとかには伝わってるから大丈夫。人の名前はちょっと苦手みたい。やっぱり。よいしょ。だって私は見てて微笑ましいからいいんだけど。他の言語にしたところで、江戸川さんからしたらおかしい翻訳ってなってるから、ね。ちょっと迷ってしまった。どんな話？翻訳の話。この前スペイン語出してたら変な翻訳だねって言ってたから。そうですね。それは Google 先生が悪い。この時代でも、そこでまだうまくならないですね。自動的な翻訳機能。そう。他にいい精度の高い翻訳機能の何かがあればいいんだけどね。
とりあえずはね、何が伝わったのか。ちょっと探しときますよ。そんなお忙しいところ。いやいや。何を？字幕さん。新しい字幕さんを探してくれるんだって。江戸川おるそイケメン。なぜ笑うの？おい、こら。失礼だろ。違う。字幕さんが悪い。失礼。失礼なこと言ってない。字幕さんが失礼なこと言った。ちなみに今、配信画面で見ると、字幕で日本語でうるさい江戸川って出てましたね。私言ってない。きっと考えましたでしょう。違うよ。考えが読める機能です。私はトノ心をロ読める。さんの英語を読んだだけなんで。おるそ。そうなんだよね。英語を読むと大変なことになるんだよね。余計に。なんでこのように変換すると問題があるから新しいソフトを探そうって話なんですよね。なるほど。そう。たまに言われるんだよ。国際問題になるよって。これ、本当かな？本当だよ。後で見てごらん。字幕さんが悪いかな。池川。池川、池派と池羊。池川、池派と池羊。いや、美少女羊でしょ？美少羊。美少羊。美少女羊。美少女羊。羊になった。そう。ちょっと発音が難しいですね。美少女が？そう。いや、さっきの言葉。池川、池派と池羊？そう。全部池になった。そう。ちょっとあれ似ているじゃないか。ジュゲム、五行のすり切れ、なんとか。そう。ね、くしくも日本語の謎の勉強になっているというね。こんにちは、トップさん、ウェルカム、ハロー。How are you? 池玉。全部池になる。池ならいいですね。イケメンね。池。そう。OK、そこはちょっとできませんです。なんでもないです。青木さん、鶏になった。鶏でしたでしょ。鶏じゃないよ、鳩だよ。おー、鳩でした。覚えてないです。やっぱ存在自体忘れられてんじゃないの？いや、アイコン。似ているですからね。アイコンを見れば思い出す。進化した江戸川さんに私のアイコン見えてんのかな？ピースメイケルの番組が見てないですね。誰にも。どこの番組？ピースメイケルの番組。
アメリカの番組。で、その番組に、面白いキャラが出てきました。その面白いキャラが、変な病気が持っていました。その病気のせいで、鶏の種類が、わからないでした。鶏じゃなくて、鳥の種類はわからないでした。鳥の種類がわからない病気でした。鶏とか鳩とか、カモとか、どんな鳥でも同じが見えました。なるほど、ね。そうそう、あるシーンが、あのキャラが、タカが襲うのです。襲われていました。タカ。タカね。で、叫んでいました。助けてください。ペンギンが襲われているんだ。ペンギンになった。確かに鳥あれ鳥ペンギン鳥鳥ですよ。千鳥さん、知らない。いや、まあ、ジョークでしたね。鳥だよ、さすがに。いや、だって、カモノハシは鳥じゃないじゃん。そうだ、だが、ペンギンが鳥でしょ。ペンギンは鳥だ。今日からペンギンです。今日からペンギンになっちゃちょっと待って。ちょっと待って。いいよ。パトリシオがペンが見つけました。パトリシオさん起きてたの？そうですよ。漫画を読んでいたところでした。あ、そうなんだ。でも、チリそんな、もう遅い時間じゃない？パトリシオが吸血鬼だから大丈夫です。吸血鬼野郎です。吸血鬼野郎。結構好きなんだよね。江戸川さんはその、野郎っていう言葉をよく使う気がする。このキャラクターが出てくる漫画のタイトルにもついてる。確か。違ったっけ？そのうち鳩野郎って言われるのかな。言われないよ、大丈夫だよ。ユノスさんペンギン大丈夫？今鳥の話しちゃったけど大丈夫？ペンギンとか。ユノスさんどんな意味ですか？食べるのか？ユノスさん鳥嫌いだから。知らないでした。ダメって私がいる時点でダメなんじゃないの？初耳だけど。いや、そんなことない。ディスコードに書いてある。私ダメじゃん。大丈夫。実はペンギンも苦手。そうなのか。じゃあやめよう。鳥の話はやめよう。話で聞く分には全然問題ない。そんなの。なら、気をつけましょうよね、皆さん。ペンギンがあったら気をつけましょう。なんか存在して申し訳ない。いや。あれ、概念は大丈夫だよね。概念。では、パトリシオさんが参加できるですね。本当？確認しました。そうです。ガーティックフォン参加できる方。ガーティックフォン、ガーティックフォン、これからできる方手挙げて。もうダメだ。字幕さんには頼ってはいられない。ガーティックフォン参加できる人は教えてください。人が揃いそうなので。
今タブレットが充電切れてるから参加できない。ユノスさん。ユノスさん。ね、22。あさってもやるから、ぜひその時にも、来ていただけると。パトリシオさんが今すぐ帰ってきます。僕はちょっと、水を飲みますね。いいよ。少し待って。いいよ。全然いいよ。ぜひぜひ、ね。トノロさん。トノロさん。きっとシュシさんはお仕事中だから、ミゲルさん、シフォンさんぐらいかな。ペアセさんどうかな。じゃあちょっと画面変えていい？そっか、江戸川さんいなくなっちゃったんだ。私に拒否権はないから。ちょっとあとガーティックフォンになるからそろそろ私は抜けようかな。ありがとうございました。抜けちゃうの？ダメなの？抜けちゃうの？抜けちゃうの？抜けちゃうの？いや、だってガーティックフォンをやる人が普通話す場所でしょ、ここそもそも。寂しいわ。とりあえず江戸川さん戻るまで言います。はい、ちょっとじゃあ画面だけ変えておこう、私。抜けるの？抜けちゃうの？じゃあいた方がいい。戻りました。おかえり。パトリシオが書いたですね。今日は、話すことができないんですが、聞こえます。話が。話すことはできない。OK。そうそう。ほら、話す人がいなくなっちゃうから寂しいじゃないか。保存した。はい、さようならからの、ディスコードに貼りまする。がっていく。そうです。午後の昼寝をし損ねたのでものすごく眠いです、トノダさん。いや、一応そっちにも貼って。パトリシオ、はい。そう、見つける。リンクを見つけるため、やってきます。はい。青木さんも遊ぼう。断りづらい。すごく。ぼう。カオスさん。こんにちは、羊さん。カオスさんだ。そしてチャットで楽しいナイスタイミング。お過ごしください。カオスさん、カモン。これから。どこに送りました？ゲーム、イエス。ゲームと YouTube に貼った。なるほど。Te envié el arroba, Patricio. Ahí donde te envié el arroba está la cosa. どこに置こうかな。よし。おいで遊ぼう。そう。遊びましょうよ。心が遊んでたらダメですからね。絵だけで遊びましょ
絵だけ。心を持って遊んでないでください。持って遊ばないでください。そうそう。アバトリーショーさん。あま、羊さんにはいつももてあそばれてるから。私も手遊んでるんだ。パー。ちょっと待って。綴り。私ももて遊んでるのか？どこにあ、ここ、いや、ここじゃない。ゲーム、あ、ここ。私はもて遊んでいると思われているのか。あんまりジョークなんて真に受けないでください。今、まさになんかあるか、これがもうすでに遊ばれてるのか、私が逆に。いや、そんなことない。そんなことはないよ。私はすべてをね、真に受けるから。やっぱり何をかけたいでしょうか。やっぱりね。なぜを聞いて、なぜそれを聞くんでしょう、私。何を書こうかもうすでにわかるなのに。ひついさんが、ポケモンゲームがやったですね。つまり。一回ね、一瞬やってたね。ポケ。ポケ。なぜピカチュウがあんなに夢中になったんだ。あれは、ほら、みんな知ってるキャラクターだから。なるほど。私は起きたばかりです。カオスさん、おはよう。Good morning. いや、アメリカならまだ夜でしょ。早起きだ。very early. Good night, good morning. そうぼー。他に来るかな？来ないかな？どうかな？そして青木はいていいのか。いいよ。いいの。サプライズ。もうサプライズ終わってるからね。いるからもうすでに。でも、まあ。とりあえず、ピカチュウが来ましょうか。午前2時、おはよう。他に来ない？ 3人しかいないよ。青木さん。青木さん。青木さん。ピカチュウ描こう、ピカチュウ描こうよ。ピカチュウ。バポリオン。ピカチュウ、みんなでピカチュウ描こうよ。描こうよ。なんかあれだね、今心が締め付けられている感じがする。ごめん。無理は言わない。もう言わない。なんかごめん。本当にごめん。青木さんは作業忙しいから。無理は言わない。もう言わない。そう、青木さんが同人誌を書くのか。私がピカチュウを描きます。私たちは頑張ってピカチュウを描こう。ね。そう。じゃあさ、すごい心が痛いんだけど、なんか。誰にも見えちゃいけない同人誌。じゃあさ、ではピカチュウ。江戸川さん、3人しかいないからさ、
5等分にするよ。5等分うん、ピカチュウ。いやいやいや。3でいいでしょピカチュウ。どうやって変えるのですか？頑張るんだよ。頑張るんだよ。5にするよ。私は。本当ね。パトリシオさんは大丈夫だね。いつも通りの、あれだから。そうそう。Eso, pues sí, quiere dividir en 5 partes va a ser dividido, aunque igual, así pura hueá se puede dibujar, pero vamos a hacerlo. Ya le dije, esto muy teimashita. よし、じゃあピカチュウ、ピカチュウね。キュートピカチュウね。キュートピカチュウ。キュートピカチュウね。にゃ。Ya, perdón. どうしよう。一旦席外します。また後で戻るね。ユノスさんいってらっしゃい。またいらっしゃい。だね。なんか違うなぁ。まあいいや。青木さんは、はい。青木さんは、画面を見ないで、一緒に完成したものの、イラストを見て、お楽しみください。わかりました。今ちょっと見ちゃったけども。ダメ。まだ見ちゃダメ。まだでも。言われる前だったから、別に。まだ別にそんなね。そんな言い訳があるのか。いついさんは女神だから、言ってる前にわかるべきでございます。確かにそうだった。それは私が間違っていたかもしれない。青木さんが遊ばれてる。江戸川さんに遊ばれている。いや、そう言われると反論ができないからな、確かに。怖いピカチュウ。こんなの。キュートピカチュウ。まあ、たまには他のポケモンでもいいんだけどね。いついさん、ピカチュウばかりですからね。ピカチュウファンですから。だってみんな、それでいいんだ。みんな描きやすいでしょピカチュウ。いや、別に私にとって難しいキャラですね、ピカチュウ。そうなの？そうですよ。ピカチュウ難しいですよ。そうなの？シンプルなデザインなのに、かわいく描けなきゃならない。難しいですよ。そんなにシンプル？いや、でも確かにこの前のロシアのキャラクター難しかったな。あれは簡単でした。クジマ。難しいコピーするやつ。あれやりたいんだけど、本当は。おう。
間切りでした、3年。まだだよ。まだだよ。まだいける。ないね。時間が終わった。諦めましょうよ、羊様。諦めるのいいよ、完了をしても。いやいやいや。終わったら完了って押してくれれば。わわわわ。5等分だよね。5等分だよね。これ5等分だよね。なんだここ5等分だよな。今思ったけど、5等分だと5等身になると思うんだけど、ピカチュウって3等身な気がするんだよ。そうなの。そうなのよ。だから、それをどうするかっていうね。どういう感じで書いていくかってね。頑張る。頑張る。努力。頑張るにしかないからね。頑張るしかない。頑張るしかないけど、もうこれ。もう、三等身じゃない。まあ今どうなってるか私は画面見てないからわかんないけど、大体こういう場合って足がやたら長くなったりとか下駄履いたりするよね、なんか。なるよ。なっちゃうよ。そうなんだよね。そうなんだよ。そうなっちゃう。羊様は悪魔になるのですか？私はもう悪くない。私は悪くない。ある意味で悪魔的ではあるけど。ある意味で悪魔的。悪魔。何？私は悪くない。ただ魅力が強すぎるだけだよ。それはいいことなのか？褒められているのか？魅力はあるのか、私に。私が羊さんを褒めないことはないと思うけど。でもいろいろ悩ませて。ミルクですか？魅力。ああ、ミルク。ミルクだと思って。ノットミルク。ミルク。面白いな、ミルク。逆に、あれだよね。江戸川さんが知らない日本語ってなんだろうな。どういう意味？知らない日本語？江戸川さんが、もう日本人だからさ。ニオスの日本語がわからないですよ、ほとんど。あれは、字幕さんが悪い。あれは字幕さんが悪い。あと、わびさびとか。わびさびこの前、わびさびについてはなんか話した気がするな。そうですね。むしろなんでわかるんだろう。わびさびとか、おもてなしとか、ね。そうですね。わかるよね。まだ勉強が足りないです。
江戸川さんだもの。わびさびおもてなしカツハラ。わびさび。違う。わびさびできるのか。わびさび。わびさびできるのか。僕はただの外国人でございます。すごい嘘っぽい。ニューヨーシーシャンです。すごい嘘っぽいな。やっぱり日本人だ。私は日本のハトです。空飛べます。片言。片言。ちょっと待って、ピカチですです。ュウ。ピカチュウ。そろそろ。もう完成しそうです？全然。今、真ん中です。真ん中のところ書いてる。何これ？まあいいか、これか。何これ。なんだろうな、本当になんだろうな、これ。考えたら負けです。感じるしかないのか。インスピレーション。まあ何を書いても芸術ですから。爆発するよ。惜しいおしらった。さようなら。まだ早いね。まだ、まだ頑張れる。全然早い。まだ頑張れる。何これ。考えちゃダメ。どうしよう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 。これなんだ。なんだこれ。もしかしてこっちか。もう終わってる。早い。なにこれ。なにこれ。フォローでした、確かに。これを。よし。グラ。なんだこれ。なんだこれ。
こんにちは、ちゃんぽっくりさんいらっしゃい。僕、いらっしゃい。ガチェクフォンやってるけど、なんだこれだよ、これ。なんだこれ。なんだこれ状態だよ。あ、今ピカチュウ書いてます。さようでござる。さようでございます。3人でピカチュウ書いてます。青木さんはサプライズゲストです。コメンタリストです。そう。ピカチュウ、あ、そう。無理やり5等分で書いてるからね。おかしいことになる。ピカチュウ。そうだよ、ピカチュウ。どうしてこうなった感が。私もわからない。青木さんがリタイアしました。残念。青木さんどっか行っちゃった。そうですね。きっと飛んでいましたですね。飛んでいったバサバサ。活用の時期だからきっとどこか飛んでいました。残念。どういうことなの？青木さんがリタイアしてしまった。お話しする人が減ってしまった。そうです。これは残念ですね。青木さんが。後でちょっと、一緒に、リアクションを楽しもうと思ったのに。うん。卵のせいで。卵のせい。おかしいな。ピカチュウだったんだけどな。よし。もう書くところはない。青木さんいなくなっちゃったの。お名前。そんなことやないですよ。最後まで心の中に生きていますから。なんでディスコーシーあれやんま。戻ってこれるかな。戻ってきたらお名前もう一回入れよう。なんか急に静かになったなと思う。エラー。ディスコードのエラーですね。みたい。いや、たくさんね、本当は前みたいに6人ぐらいでワイワイガヤガヤやりたかったんだけどね。そうですね。今日は皆さんがちょっとね、眠くなったんですね、今日の日。吸血鬼にしか生きていないですね。吸血鬼。どのめちゃもうすぐ用心。そうだったの。引き止めてしまって申し訳ございません。今日は感想だけ述べさせていただきますよ。後でイラストまたね共有するのでね、ディスコードで。それでもいいよ。それについて感想。感想後で教えてもらってもいいですよ。リバー川いや。川いや。リバー。ちょっと、そのじゃないですよ。リバ
リバー。リバこのリバーぐらい。タタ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 。ピカチュウは5等分にしちゃダメなんだな。おこのリバーですよ。そのリバーディスコードいや。ああ、肝臓そうああ、レバーだ。レバー。カタカナが不思議なことですね。ピピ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 ペカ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 チョペカチョペカチョペカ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 チョペカチョああペカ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 チョペカペカチュペカどこに可愛い要素があった。大丈夫。それはあれですか、最後の言葉ですか。もうお出かけする前の最後の言葉かな。ペカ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 すべてが可愛かった。そんなことはございません。でもたくさん褒めていただいてありがとうございます。ひついさんがやったものはほぼ全員が可愛いですよ。なんでみんな今日そんなに褒めてくれるの？ありがとう。みんなって言っても2人しかいなかったけど。よいしょ。ピカチュウ、小さい、難しい、長い、no, compatible, ¿cómo es compatible en inglés? Por el japonés no sé cómo es la palabra compatible. ¿Nante? Era... Long Pikachu. Lo he escuchado, pero compatible era... no acuerdo la palabra compatible. Compatible. Compatible, no, pero hay una palabra en japonés que lo usan igual los animes, los shonen, esas cosas. En japonés dices. Pues si te acuerdas, porque igual lo usan los shonen por las peleas o por las parejas, los romances también. Es como una palabra rara, muy acentuada. Sí, ¿cuál dices? Pero no me llega en este momento. Como que no sale. Gokanseiかな。僕はだいぶ昔からピカチュウが、なくしてしまったからね。なくしてしまった。かけました。私もかけた。私は基本いつも羊さんのことは全肯定だよ。でも悩ませちゃってる私が。悩ませてしまっていることが申し訳ないな。今パトリシオさん一緒に出てきたね。
一瞬出てきたね。あやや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 よいしょ。あやややや。にゃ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 。Están haciendo el tema de Yoyo, el Pilar-Man. ジョジョそうそうそう。ジョジョジョヨス。ジョジョそうですよ。柱の男のソング。柱の男。そうそう。 Ay, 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 ay. そうですよ。あやややややや。競争終わる。いや、それは私が、いやいやいや。勇気がないだけ。いいんだよ、いいんだよ。相性です。Es la palabra que estás buscando, 相性。相性。Ay, show. Ay, ニックネ yes, ーム yes. Ay, 相 Pikachu 性がない no ha hecho nagai あ pictures. あ、ベリベリロングピクチャー。イラストレーション。 Ay, Pikachu ベリディフカルト。 no compatible, no compatible. No issue, no issue. ナイシ No, ュ。 no, ナイシュ、ナイシュ。 no, no. Nacho. ナチョうまいね。 Ah, 食べたくない。食べたくない。 todo la paloma estaba con una tormenta de nieve o algo así, ¿o qué? Ah, pues se le murió Discord y al parecer tiene que ir a trabajar algo por el estilo, así que se tuvo que ir. Ah, あ、マジカルバロのままだ。 triste, triste. 青木さんが、仕事へ行ってしまったですね。青木さんはね、用事があるんだって。そうですね。なるほど。なんだこれ。なんじゃこれ。ガーティーコ。はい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 。見ますか、はい。見ますか。かわいいピカチュウ描いたと思。そううそう。かわいいピカチュウね。そんなわけない Muskashi, ですよ。 muskashi. そんな、初めからそんなつもりじゃないですよ、ついさん。誰にもかわいいでしょ。信じてくれない。Ah, なるほど、なるほど。ガーリック。やっぱりそうなるよね。やっぱりそうなるよね。スポンジボブはちょっと似ているんですよね。スポンジボブ？そうだ。そんなね。 Close, close. サボテンにも似ている。何？これは藤井さんのせいですからね。違うよ、違うよ。私のせい。そんなつもりでやったでしょ。僕は騙されないですよ。途中でゾロが出てる。あ、そうですね。三刀流。それにしか見てしまった。残念。可愛かったのに。可愛かったのに。いや。何言ってんの？可愛何？くなる方法がないでしょ？マジのモンスターになっている。深夜に電柱から覗いてる。ほら、パトリシオさんがもううんじり入りそう。じゃあ見るから。あみつげさんいらっしゃい。熱出た時の夢に出てくるモンスター。そういえばそうですね。これはピカチュウです。ピカチュウ、これはピカチュウです。かわいいピカチュウです。ほら。Pikachu gag manga. そうボボですね。ボボのピカチュウ。Daibo manga, the Daibo. ギャグマンガ。 Bizarre manga.
Sí, Gagman が。ピカチュウビサラベンチュウ。ピカチュウ奇妙なボーク。ああ。セクシーコマンドガイゼン。恐ろしい。恐ろしい。これのque。では、パトリシオさんのピカチュウを見てみましょう。そうですね。保存しました。はい。こんにちは。いらっしゃい。じゃあ次、パトリシオさん。今、3人でやってるんだよね。かわいいぞ。まだかわいいぞ。キュートだったのに。なんだこれは。おお、なんとなく分かったじゃないか。何ああ、帽子じゃないでした。なるほど。帽子だと思ってた。I think that it was a hat. なんで最後だから。What? Why hat? Why? Hat no tiene dos partes. No tiene. O los sombreros que usan los árabes tienen a veces esa forma. カットじゃないでしたかね。だって最後だよ。最後帽子来ないでしょ。まあ、だって。なんで書いてる。Deberías hacerlo más robótico, más a mecha, pardo, mecha, pero no me hagan hacerlo más elaborado. Triste. Sad. ¿Qué sé? だがなんとなく生き物に見えるんですから大丈夫かな。お願いします。そうかな。生き物かなこれ。そうですよ。まあ息するところがないからね。だからあまり寿命があまり長くないのはずですね。今日本語とスペイン語でお送りしておりますよ。ガヤがマニアック。なんで開示なの？外人、なぜからきついさんのイラストが思い出したからだからかな。黄色い全身タイツ。笑わせないでもう。じゃあ江戸川さんの見るよ。ピカチュウ、あれかわいいピカチュウ。見るよ。いいよ。もうかわいいじゃないか。おお、伝わったじゃないか。今度こそ裏でしたよ。しくじったやつが裏でしたよ。パトリシオさん。なんか違う世界が。現代アートみたいですね。現代アート。もうこの時間がパトリシオさんの脳みそが溶けてしまうから仕方がないから。Miré una parte gris, bloque gris. ¿Qué carajo será eso? Como a la mitad del tiempo dije, espérate, hay un botón ahí. Pero el botón ya lo vi después de la media hora, de la mitad del tiempo, y ya hice la mitad del dibujo y dije, la mierda. さあ、モンタージュ。なるほど。モンタージュ。形を気づいた時がもう遅いでした。ああ、なるほどね。でもバランスはいいよ。そうですね。バランス。そのピカチュウが、あの絵が持っているように見えます。何Discord problem, no problem. Te podemos oírme perfectamente. 一回ならあのゲームしない。あとあれは誰か何が書いたその後が次の人が少しの時間であの絵が見るので
2回ならいいだと思いますよ。本当？そうですよ。voy a- Jugamos una vez esa cosa que jugamos donde dibujábamos algo y bueno, y la siguiente persona tenía que recordar cómo se veía. Allá para cerrarla, güey. Sí. ちょっと増やしとこう。3人だとちょっと早いから1人2回ずつにしとこうね。いいよ。いい？何書こうかな。何書こうかな。じゃあやるよ。そうそう。書くもの決めた？そう決めたんだ。パトリシオさんは？はい。OK？はい。あ、OK。パトリシオさんが自動的モードだから大丈夫。はい。あ、そろそろ青木さん来てくれてありがとうございました。後でちょっとまたね見て遊んで楽しんでください。またねまたね。ありがとうございました。とても可愛かった。プレイヤーが4人以上いる時の方が楽しくできますって言われた。いいんだよ。いいんだよ。いいんだよ。楽しさがルールがない。そうだよ。何書こうかな。何書こうかな。何書こう。何も決めてないんだよな。何も決めてないんだよな。どんな顔だったっけ？違うよね。違うんだよね。なんかさ、違うよね。なんかもうちょっと可愛いどうなんだっけなんかどんなんだったっけな。ひついさんが、変な日本語を始めたんだ。変な日本語？さようでござる。いや、思い出してるんだよ。であります。思い出してるね。思い出してください。思い出してるんだけど、思い出せないんだよ。それはダメですよ、ひついさん。思い出せない。何書こうかなってところからまず思い出してる。どうなってる？目が思い出せないの。もういいや、これで。もうちょっとこれな。全然思い出せない。指の数とか。4ぐらいだった気がするんだけど。違うですよ、ひついさん。5だよ。5なの？自分の手で見てください。そこにが答えが宿すのです。このキャラクターだよ、このキャラクター。ああ、なるほど。自分の手をだと思っていました。でもこれ6にしたらさ、自分が書いたやつわかるんじゃない？これは自分のあれだなって戻すことができるんじゃない？
にゃん。何色だったっけ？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 ここ。茶色でした。茶色。茶色？そうそう、茶色だよ。あ、ちょっと待って。茶。で、チャイ。ほんと？チャイ。見て、何を書いているのか見てないんだけれど、きっと茶色でしたよ。いや、青が入ってたような気がするんだけど、もういいや。もういいや。AI ダメですよ。自分で書いてください。AI は使ってないよ。おお、なるほど。AI は使ってない。大丈夫。安心して。なるほど。ちょ、待って、時間切りでしたね、それね。そう、時間切り。すみません。何これ。パトリシャさんの絵だね、これ。パトリシャ。ラオラ。今3人しかいないからすぐ分かっちゃう。La falta de motivación. Yoし。いついさんいた？何？いるよ。難しいな。使った色わかんないのか。残念。これ書いたの絶対江戸川さん。どうしてだと思いますか？違う。ちょっと時間ない。時間ない。時間ないんだけど。いや。時間ないし、ちょっと先生。難しい。難しい。記憶力。私の記憶力。違うよね。ここなんかまだあってね。知らん。何？ No is good. No good. No safe word. あれ？ちょっと、どんな感じだったっけ？すみません。No time. 戻ってきたよ。The heroic picture. ピカチュウ？ Destroy my brain. 頭痛いよ。ちょっと待って。これ。時間見てる時間もあるんだよね、これ。見てる時間もさ、含まれちゃうんだよね。そうですよね。そのところが一番面白い。難しいんだよ。可愛い子かけない。
あれ、こっちになった。時間がないよ。またここで時間がなくなる。こにゃる、ちょっと聞こえました？こにゃる言っていました、ひつい様。言ってない。聞いていました。この野郎言っていました。言ってない。確かに。言ってないよ。ひつい様の悪口です。言っていました。言ってないよ。多分。ちょっと、見るよ。はい。いや、難しいね、これね。はい。やっぱりね、ひついさんの仕業で。色がわかんなかった。あ、帽子ね。確かに。はい。帽子。帽子でロック。Bob Esponja es como demasiado bien impregnado en la cabeza, ¿sabes? Es como, tú sabes cómo se mueve Bob Esponja, no necesitas mira los 2 segundos, ¿sabes? Está en tu cabeza, Bob Esponja. No Es sé, increíble. yo casi no vivo Bob Esponja. Yo vi la verdad. bastante, por supuesto. Hasta me acordé del sombrero. Increíble hasta el sombrero, ni siquiera estaba en la imagen y fue como sombrero. Es Bob Esponja. Es increíble esa cosa de la memoria. sí. Anki, 有名なキャラのイメージが強いですね。¿Yume no es sueño? そう、ス Yume- ポンジボブン。 Ya, Yume así corto significa sueño, pero Yume con ni al final Con la I significa arriba. famoso. Yume, Ah, U ya sé que es larga famoso. y- Yume. No sé, Sí, Yume, sí. según yo. Sí. スポンジボブン。 No, pero Yumei tiene la U larga y la Yumei de esposa tiene la U corta. Yumei, 有名。 creo. ファイマス。 Creo que es la de griega la puse mal, pero tampoco voy a ponerme a hablar japonés y no hablo Sí, apenas, sí. hablo apenas. そうそう。日本語はわからないです。あ、Desu. 大今丈夫。放送しました。オッケー。でも、有名なキャラクターだったら分かってくれるね。そうですね。スポンジボブっぽいもの。そうやな。あー時間が短い。そう。残酷だね。じゃあ次、パトリシオさんのね。はーい。はい。おー、やっぱりパトリシャさんでしたね。試行なんだ錯誤。それ、目か。思い出せなかった。漢字が似てる。うん。あー。難しい。難しいのよ。難しいの。やっぱりひついさん。何この、ちゃんと×書いたよ。ちゃんと×って書いたよ、私。Terminator. era Terminator. No, el que dibujé yo no sé qué estaba haciendo. Era como... Ya. Autismo. No es. Yeah. No idea, no brain. Brain is dead. Yes. Tamashi o Passion o mechas. メカ。Para la próxima busco una imagen de un Terror o algo así. Un Massinger o no sé, un Gundam. あー、ガンガンダム。ダム。マシンジャー。難しいよ。 Yo Z. そういえば、Navidad hasta ahora.
マッセンジャー Z のヴィランね。大将さんがすごい真似声できるんですね。el villano de Mazinger Z que gritaba, el que tenía dos caras que gritaba, ¿El maldito Ashura? Mazinger. Eso es Ashura Danshaku. ああ、はいはい。Mazinger Z! ああ、マジンガー Z。Mazinger Z. はいそう、ヴィランの真似声。ソベル。 Habla de los japoneses usan Sí, lo como que que marcan no. las palabras Nanto mucho. ka. Entonces, en todos los mechas se marca mucho. その鳴き Como 声。 que los kanjis separados, ¿cachai? Como Mazinger, Mazin, Z, で、 Z, y el Z así como que no es Z, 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 así como Z. そうですね、Le pones más. Lo pones exagerado harto. そうでした。アシュラ男爵。あなんとか。 Es dibujable, ¿eh? El Ashura, ahora que lo pienso. Pasado mañana lo volveremos a hacer. Voy a proponer. Eso. Sí, sí. Meme, cara. とにかくグッドジャップ、羊さん。とにかく、ありがとう。ありがとう。ナイスドローイン。ありがとう。最後。保存した保存。保存しましたのです。はい。多分もう一回しとく江戸川さん。何保存。保存しました。はい。江戸川さんの見るよ。はい。はい。もうみんな眠い時間だからね。やっぱり江戸川さんだ。Ya, pari. やっぱり江戸川さんだ。なるほど、それでした。江戸川さんは自分で書いたからね。わかる。最後、やっぱり羊さん、その短い時間でもうまく書けるんじゃないか。毛玉だけね。毛玉だけ。何回が書いたのですか、毛玉。これ一回。Robotsu no Drawing, no. Robotsu no Drawing. ¿Robotsu no? ¿Nani? ¿Qué cosa? ¿Qué dijiste? Animales Robotsu, ¿no? 動物、そうですね、動物。パトリショさんが動物をかけるのは苦手。ああ。はい。なるほどね。これね。毛玉。だから、毛玉さんが動物ではありませんですよ。朝ごはんでございます。朝ごはん。1000円の朝ごはん。そう、飯だよ、飯。エメジ飯。同じ毛玉を描いた。ナイスだけど。毛玉はこんな服装しないからね。夏だからって。毛玉ビチョ。El bicho,毛玉。いや、暑いからです。暑いから。面白い。もしかして、なるほど。毛玉は何も着せてない。その意味ですか？羊さんが僕はビキニを着せてない。その意味ですか？何も着せてないですか？毛玉は。その意味ですね。違う。毛玉はモコモコしてるから。ね。毛皮があるから。羊さんの頭にもあるでしょ。だから大丈夫です。何が大丈夫なのか。保存した？保存しました。はい。今日はちょっと短いでした。あさってならもっと参加者が集めてみましょう。そうだね。ぜひね。またやろうね。今日は終わりにしよう。ね、短いでした。でもそれでも楽しいでした。ありがとうございます。すごく楽しい。モロクのファンアートがすごく感謝しています。ありがとうございます。いえ、こちらこそ。ありがとうございます。よいしょ。
Good fanart. Good, good. Thank you very much, パトリシオさん。ありどうも、どうも。ありがとう。ありがとうございます。そうそう、どうも。どうも、どんな状況でもどうもが使えるので。そうそう、どうも。どうも。どうも。よし。じゃあ、ガティックフォンは終わります。またね、そうしましょうね。またね。またね。はい。ということで、エンドロールを流して終わります。はい。皆様、にゃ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 。明日は YouTube さんお休みします。ラウンジさんではちょっと歌の練習するかもしれませんが、またね、あさって同じようなことをやっていきますので、よければ皆さん一緒に遊びましょうね。ということで、コメントキング青木さんいないけどおめでとうございます。はい。それでは、Thank you for coming to this streaming and please come visit us again. See you next time. おつしぽめ。こいのぼり。まるちゃん、ありがとうね。またね。バイバーイ。